続いて入場しましたのは2頃の順の下、順の下が入場してまいりました。牛持ちの平沢陽一さん、陽一さんに引かれての入場です。さあ大下対順の下の対戦です。さあ大下号、赤い牛が大下です。南部の牛、南部牛でございます。そして徳之島から導入されたこの順の下、これはいわゆる八重山牛、また牛の種類が違います。さあぶつかり合いました。先に攻めたのはこの、さあ順の下いった。さあ激しい、序盤から激しいぶつかり合い。さあすごい、おーすごい、あーさすが、はい、よっしゃ。さあ大下が一気に下から行って持ち上げた順の下、はい、よっしゃ。さあ、両牛、やっぱりその喧嘩、この荒々しさが持ち味の両牛です。さあ序盤から本当にこう怖さを見せる戦いの火蓋が落とされました。さあ次は順の下、順の下が下に、下に。さあお互いですね、自分の角をなんとか下に潜り込んで自分の優位なポジション、力が出せるポジションで攻めたい。さあ気をつけてください。さあ気をつけて。さあ後ろに座る。あった。さあ気をつけてください。さあ瀬古の皆さん。さあ気をつけて。はい。さあ一瞬の早技捉えます。さあ順の下号がですね、黒い牛順の下、こちらがですね、なかなかこう走って相手を追いかけようとするところ、今北斗会の会長、この名瀬古平沢圭一さんがこの角にガツッと飛び込んで、その角に飛び込んで体を密着させることで相手の動きを封じ、スタミナをこう牛が疲れたところに鼻をハッと取る、これもチームワーク、この瀬古の妙技の一つです。さあ順の下ご祝儀の方をいただいております。綱国雄様、そして善五郎様よりご祝儀の方を順の下にいただいております。さあ両牛、さあ綱がつきまして、さあこれから場内の引き回し。さあ皆様この後にですね、若干休憩の方をさせていただきたいと思います。さあ席を立たれ、おトイレなど立たれる前に、この両牛皆様もう一度大きな拍手の方をお願いいたします。Thank you.